ドラム式洗濯機って便利って聞くけど、値段分の価値ってあるの？こう思われている方多いと思います。実際にシャチパンは15年以上ドラム式洗濯機を使い続けていますが、結論から言います。値段分の価値はあります。ドラム式洗濯機を使っている方に向けたアンケートでも、このように約8割が満足しているという驚異的な結果も得られています。ということで今回は大手5社の特徴や評判、それから新モデルの進化点までまとめてきました。いつものように長尺となってしまいましたが、動画を細切れにして投稿本数を稼ぐやり方はどうにも好きにはなれないので、今回もこれ1本見れば全てがわかるような構成にしてきました。それではやっていきます。はじめに毎度おなじみドラム式と縦型の違いについて簡単に触れておきます。ドラムの洗い方の基本は、衣類を持ち上げて落とす叩き洗い。少ない水で洗剤を溶かすので、人の皮脂汚れに強いです。一方、縦型は底面にあるパルセーターの回転により攪拌水流を起こし、衣類同士をこすり合わせるもみ洗い。この洗い方は泥などの固形汚れに強く、小さなお子様がいらっしゃる場合などは泥汚れも多いので、縦型の方が洗浄力を感じることが多いでしょう。ドラムは縦型よりも水をあまり使わないことから節水性が高く、縦型のように衣類をこすり合わせないことから衣類の傷みにも強いです。ただし少ない水で洗うことから色移りは縦型よりはしやすく、つけ置き洗いもしづらいです。乾燥に関しては構造上、衣類を浮かせた状態で温風が当てられるので、縦型よりもはるかに乾きます。ドラム式はこの乾燥こそが最大の特徴です。共働きのご家庭や忙しくてなかなか自分の時間を捻出できないって方は、洗濯から乾燥までワンボタンでできます。洗濯物の乾きづらい冬の時期など、とても便利に感じるかと思います。一方、天日干しした衣類の仕上がりが好きな方や乾燥に魅力を感じない方は、ドラムである必要性は全くないでしょう。なお、よくドラムはタオルがゴワゴワになるという意見がありますが、これは叩き洗いと脱水によってパイルが寝てしまい、その状態で干して乾かしているからです。脱水したら取り出すのではなく、温風乾燥まですることでふわふわな状態に仕上がることが多いです。価格はざっくり10万円前後ドラム式の方が高く、サイズも大きいことから設置性も悪いです。ご購入の際はドアを開けても脱衣所が想像以上に狭くならないか、搬入経路である建物入り口、エレベーター、階段、玄関、廊下、設置場所の入り口なども忘れず確認しましょう。搬入時に置けなかったという話は本当によく聞くんですよね。洗濯物の取り出しやすさは、ドラムが中腰の姿勢、縦型も腰を曲げて取り出します。個人の身長による部分もありますので、人それぞれとなるでしょうか。以上のような違いがありますが、事前に今買うとしたらドラム、縦型どちらを買いますかという内容でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ドラムが優勢。昨年の集計データよりもわずかにドラムを選ぶ方が増えた結果となりました。一方、現在使っている洗濯機はというアンケートでは、縦型洗濯機を使っている方が多かったです。ただこちらも昨年のデータと比較すると、ドラムを使っている方が 5% 増えた結果となりました。買い替えでドラムに変えた方が増えたということになるでしょうか。1200を超える回答をいただきまして、皆さんいつも貴重なデータをありがとうございます。皆さんの応援のコメントやご意見すべて拝見していまして、とても励みになっています。さて、話を戻して今回ご紹介しますのは、こちらのドラム式洗濯機になります。1日あたりの洗濯量はご覧のような式で表され、家族の人数に対する容量目安はこのようになりますが、ドラム式洗濯機の場合、乾燥を目的に購入される方がほとんどで、
乾燥容量が大きいもので探す方が多いです。それでは早速大手5社、日立、パナソニック、東芝、シャープ、アクアの比較をしていきましょう。なお事前に現時点でドラム式洗濯機を購入するとしたらどこのメーカーのものを買いますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、パナソニックが相変わらず圧倒的な人気を誇り7割近く占め、次いで日立でした。パナソニックは2003年この業界で初めてドラム式洗濯機を製造したリーディングカンパニー。あれから20年近く経ちましたが、未だにその人気は健在です。さて話を戻して、上位モデルを基準に各社の特徴を見ていきます。まずは最大容量と外形。外形は排水・給水ホースを含んだ状態で比較します。いつものように優れている点を青字、劣っている点を赤字で記していきます。日立の容量は洗濯 13kg、乾燥 7kg。各社そうですが、乾燥容量は洗濯容量よりも少なく、乾燥容量の大きいものを選ぶとおのずと大容量モデルとなります。日立は昨年のモデルと変わらず、洗濯・乾燥容量はともに業界最大。外形も昨年と変わらずバランス形状。操作パネルは今風なタッチパネル式です。最大の特徴は乾燥フィルターをなくした楽メンテ。乾燥時に出るホコリや糸くずを本体下部の糸くずフィルター1箇所に集約しています。これにより乾燥運転のたびに必要だったお手入れが同社によると2週間に1回でいいとしています。この機能、フィルターレスで一見便利そうに見えますが、実は内部フィルターがあり、最近までこれが詰まることにより洗濯物が乾かないという致命的な不具合が生じていました。詳しくはこちらの動画で解説していますので割愛しますが、昨年まで月1のお手入れで OK としていたものが、今年から半分の2週間にこっそり修正が入ってるあたり、やや勇み足感があったことは否めないでしょうか。パナソニックの最大容量は洗濯 12kg、乾燥 6kg。3年前から外形や形状に変化なく、幅、奥行き、高さとバランスの取れた大きさです。操作パネルもタッチパネル式で直感で操作でき、分かりやすいと好評でした。東芝の容量は洗濯 12kg、乾燥 7kg。3年前にフルモデルチェンジしてから外形や形状に変化はなく、幅、奥行き、高さは日立、パナソニックとほぼ同等。操作パネルも同じくタッチパネルで、こちらも操作しやすいと好評でした。次にシャープの容量は洗濯 12kg、乾燥 6kg。今期のモデルより洗濯容量を 1kg 増やしてきており、長らく見劣りしていましたが、晴れて他社に並びました。外形は2年前から変わらず、幅、奥行きは他社相当ですが、高さが5センチほど高いです。ドアも他社より大きく、開くとそれなりにスペースを圧迫します。購入前に十分なスペースがあるか確認しておくといいでしょう。操作パネルはボタンが光るタッチパネル式で、本体デザインもハーフミラーガラス。他社のいかにも洗濯機というデザインに対し独自性があります。アクアの容量は洗濯 12kg、乾燥 6kg と他社とほぼ同等。外形は他社よりも一回り小さくコンパクトで、ドラムが大きくて置けない方の救世主となっています。アクアの小型化の流れを組んでか、各社コンパクトモデルにも力を入れてきていますが、乾燥方式はいずれも電気代のかかるヒーター式を採用しており、ヒートポンプ式で探すとアクアが一歩リードしています。操作パネルはボタンが光るタッチパネル式ですが、メニュー周りは少し分かりづらいという声もありました。なお、各社に共通する注意点として、洗濯投入口や乾燥フィルターが本体上部についていることが多いので、
蓋を開けるとそれなりに高さがあります。もし今ランドリーラックなどで上のスペースを収納に使用している場合、蓋が当たらないか蛇口の位置も注意しておくと良いでしょう。なお、日立や東芝は蓋が2つ折りにできるようになっています。続いて静音性。静音性はデシベルという単位で表され、この表では洗濯時、脱水時、乾燥時のスペック値を記載しています。昨年から若干の変更があったものの、各社乾燥時の音が最も大きいです。30から50デシベルの幅がありますが、一般的には50デシベル前後は少しうるさいなと感じるラインです。静音性に関してはドアを挟めば気にならないという意見が多くありましたが、人によって印象は様々でした。スペック値でいうとシャープが最も優れています。実際静かだという声も多く上がっていましたが、音に敏感な方も購入されているせいか、うるさいという意見もあり、評価は両極端な印象でした。一方、洗濯時は各社そう大きく変わりませんが、脱水時はパナソニックとアクアが大きめです。これは駆動方式にも関係がありそうです。ドラムの駆動方式にはベルト式とダイレクトドライブ方式があります。ベルト式はモーターの回転をベルトを介して層に伝えます。一方、ダイレクトドライブ方式はその名の通り、モーターと層が直結構造です。モーターの動力伝達はダイレクトドライブ方式の方がロスが少なく優れています。ベルトは使っていると経年劣化し、振動音の要因になりますので、何年か使って騒音を感じた際はベルトの交換をするといいでしょう。パナソニックはベルト式、残りのメーカーはダイレクトドライブ方式となります。アクアはダンパーも4本入っていたり、重量も実は一番重いですが、小型化ゆえの弊害か、スペックはベルト式のパナソニックより悪くなっています。次に洗浄機能です。AI が洗濯物の状況を把握して最適な洗い方をする日立、アクア。泡を作り繊維の奥まで浸透させて汚れを落とすパナソニック、東芝。細かい水を勢いよく高圧噴射して洗うシャープと、各社洗浄力は満足されている方が多かったです。大きな差はないですが、強いて言えばパナソニック、東芝の評価が良かったでしょうか。なお、パナソニックは今期のモデルから花王と汚れ剥がし剤というものを共同開発し、通常洗剤と併用する汚れ剥がしコースを追加。これにより蓄積した皮脂汚れもつけ置きなしで落ちるとしています。また、衣類の黄ばみや嫌な匂いを落とすための温水洗浄には差があります。この中ではシャープ以外のメーカーが60度までの温水つけ置き洗浄に対応し、高性能です。シャープは35度までとなりますので、他社より見劣りします。温水洗浄を使う方は参考にしてみてください。次に乾燥方式です。乾燥方式にはいくつか種類があります。電気ストーブのようにヒーターの熱で乾かすヒーター式、エアコンのように熱交換して乾かすヒートポンプ式、ヒートポンプ式にサポート的なヒーターを加えたハイブリッド式です。電気代は熱効率のいいヒートポンプ式の方が安く済みます。エアコンの方が電気ストーブより電気代が安いのと同じ原理です。仕上がりは低温乾燥であるヒートポンプは衣類のシワが寄りやすく、タオルのふんわり感も出にくいです。ハイブリッド式のサポートヒーターはこのふんわり感に使っていて、一定の効果は見込めますが、ヒーター式の方が仕上がり自体はいいです。除菌はヒーター式の方が高温にできるので菌が繁殖しづらく、匂いにも強いです。一方、衣類へのダメージはその逆で、高温にしないヒートポンプ式に分があります。寿命はヒーター式の方が長く、単純構造のため壊れにくいです。
各社の採用状況は日立、パナソニック、東芝がヒートポンプ式、シャープ、アクアがハイブリッド式となりますが、各社の下位モデルはヒーター式を採用することが多いです。次に光熱費です。洗濯だけした場合と洗濯から乾燥までした場合の1回あたりの光熱費を比較しています。洗濯のみの光熱費はどのメーカーも20円台でほぼ水代です。乾燥まで含めるとメーカーによってかなり差があり、シャープが最も経済的で、次いでパナソニックでした。同じヒートポンプ式でも東芝の水準はあまり良くないでしょう。また東芝は今期のモデルから湿度センサーが追加になりました。今までついてなかったのと思われる方も大勢いらっしゃるかと思いますが、実はシャチパンもその一人です。とにかく従来モデルより効率改善が見込めるでしょう。実際に電気代がいくらかかるかについては、こちらの動画でドラム式洗濯機含め大型家電の電気代を1年間毎秒測定してみましたので、気になる方はこちらを参考にしてみてください。家族構成などにもよりますが、毎日乾燥までして1ヶ月1000円程度で、スペックより 1.2 倍程度かかる計算でした。続いて乾燥時間です。各社の洗濯から乾燥までのスペック値を記しています。スペック上では日立、パナソニック、東芝の乾燥時間が短く、シャープ、アクアが長いです。ただしこの時間は日本産業規格というもので定められている試験条件にのっとったスペック値であり、実際の乾燥時間とは大きく異なります。試験では模擬洗濯物であるシーツ、シャツ、そして重さ調整用のタオル、ハンカチが使われ、見てわかるようにだいぶ薄手のものばかりです。メーカーが好き勝手言っていることはなさそうですが、スペック通りの時間で乾燥できないという声が多く寄せられていました。なお取説には、標準コースで最大、パナソニックで3時間、東芝、シャープ、アクアで5時間、そして日立で7時間となっており、だいぶ幅を持って記載されています。規格にのっとったスペック値なので短い方が有利かとは思いますが、スペック通りの時間では乾かないと思っておいた方がいいでしょう。なお各社下位モデルになるに従い、乾燥時間スペックは悪くなっていく傾向です。続いて自動掃除機能です。洗浄・乾燥力と頭打ちになってきた現状で、各社が今おそらく一番力を入れている分野です。各社ドラム層の自動洗浄は前からついていますが、それ以外のところで差があります。乾燥経路である乾燥ダクトは日立、東芝、シャープが、熱交換器は日立、東芝が対応です。なおパナソニックは昨年まで熱交換器の自動洗浄がありましたが、今期のモデルから削除されました。ただ代わりにパナソニックは格安でヒートポンプユニットと乾燥経路をクリーニングする安心パックサービスを開始しました。購入後3年以内という縛りはあるものの、本サービスを利用すると通常はヒートポンプユニットの保証期間が3年ですが、さらに2年延長されます。熱交換器はホコリがたまる場所の一つで、乾燥効率に最も影響を与える部分です。そのためここを自動洗浄で常に清潔にできればそれに越したことはありませんが、果たして水流だけでどれだけのゴミが落ちるのかと疑問視する声も少なくありませんし、水垢を心配する声もあります。実際自動洗浄の効果がいかほどかは分かりかねますが、個人的には自動洗浄の有無関係なく、いずれは人の手によるクリーニングは必要になると考えていますので、代わりのサービスが受けられるのならありなのかなと思います。ドアパッキンは全社対応です。使っていると分かりますが、ここにもそれなりにホコリがたまります。それから乾燥運転後は毎回お手入れが必要な乾燥フィルターはブレードがホコリを取ってくれるシャープ、アクア、
そもそもフィルターをなくして糸くずフィルターと集約した日立に工夫が見られます。総じてみると日立が全対応しており力が入っています。なおドアパッキンの掃除は自動掃除があっても必要となるので、量販店などでドアパッキンの形状や柔らかさを確認し、掃除しやすいか見ておくと良いでしょう。続いて価格です。各社の下位モデルから上位モデルの現参考価格を載せています。お店や販売時期、モデルによっても変わりますが、下位モデルはシャープ、アクアが安め、上位モデルでもシャープ、アクア、それから東芝が安い傾向です。パナソニックは全体的に高め、日立の上位モデルも高めです。なお買い時のモデルチェンジ時期は各社少しズレがありますが、だいたい8から10月頃で、在庫があれば型落ちモデルの買い時は7から9月頃となります。各モデルの価格詳細については概要欄にも記載してありますので、ご購入を検討中の方は後で参考にしてみてください。グレードの価格差は自動掃除機能や温水洗浄の有無、掃除機能、乾燥方式、容量まで変わりますので、どこまで価格的に許せるかで決めるといいでしょう。次に口コミです。口コミ数百件分の分析データとなります。各社洗剤の自動投入は面倒な計量の手間も減らせ、入れすぎを防止できると好評でした。入れすぎはカビ繁殖の原因にもなりうるので、経済的という以外にも効果があります。なおデフォルトオフとなっているモデルもありますので、ご使用の際は設定は忘れず確認しましょう。日立は自動洗浄機能が好評でした。またメンテを糸くずフィルターに集約した楽メンテが賛否両論でした。この機能、毎回必要な乾燥フィルターのゴミ取りが不要になり、文字通りメンテが楽になるというものですが、最近まで構造上の欠陥があり、内部フィルターが詰まり乾燥しなくなると多くの不満の声が上がっておりました。その声はシャチパンの視聴者さんからもダイレクトメールをいただくほどで、現在では該当モデルを購入した方はお店から一人一人に連絡が行き、アップデートを促されるようです。お店もとんだ迷惑ですが、それくらい早い段階で乾燥しなくなるということでしょう。アップデート後は口コミを見る限り乾燥しなくなったという声はだいぶ減った印象ですが、使い込んでいくとどうなるかわからないので、今後も継続して見守っていこうと思います。なお今期のモデルはすでにアップデート済みで、さらにそれでも何かあった時のための4時間総洗浄コースを追加するなど、それは果たして楽メンテなのかと思わなくもないですが、日立はどうしてもこの機能を前面に推したいようで、5モデルあるうち上位4モデル楽メンテ採用と強気な姿勢です。その他には洗濯物にホコリが付着するという声がありました。これは乾燥をかけた後、パッキンの裏側のホコリを拭き取ると改善することがあるようです。続いてパナソニックは製品のバランスがいいと好評でした。全体的に酷評が少なく、好意的な意見が多かったです。それから他社にはある乾燥ダクトの自動洗浄はありませんが、パナソニックは他社と比較して乾燥経路が短いです。熱交換器も洗濯機上部に配置されており、ネジ2本外せば熱交換器が見え、この猫じゃらしのような専用掃除ブラシで乾燥経路を自分で掃除することができます。他社は本体裏側下部に熱交換器があり、経路も長く、業者へ洗浄を依頼する際、費用も高くつくことが多いでしょう。パナソニックは配置的に自分で応急処置も可能になります。はい、それではね、完璧自己責任なんですけど、うちのドラムの熱交換器掃除してみようと思います。まずは本体電源を抜き、乾燥フィルターとネジを2本外して熱交換器を見てみましょうか。これは映していいんでしょうか。だいぶ汚いなと思われると思いますが、実はこれでもマシな方で、半年前はフィンが見えないくらい汚れが溜まっていました。乾燥もいつまで経っても終わらなかったんで掃除し復活させましたが、
また汚れが溜まってきています。それではこのエアコンのフィンを掃除する専用ブラシでゴミをかき出していきます。ポイントはフィンが柔らかいのであまり力をかけないことと、誤ってブラシを落とさないように細心の注意を払うことです。万が一中に落としてしまったらもう業者に分解依頼するしかないですね。さて、まだゴミは残っていますが、かなりのゴミの量が取れました。こんな状態ならクリーニング業者に任せるのが一番ですが、そうは言っても今どうしても使いたいって時はあるかと思います。そんな時にまず状態を見ることができる。それから応急処置できるのは人によっては大きいメリットになるかと思いますね。個人的にはカメラを仕込んでもらって、スマホなんかでどれくらい汚れているかをチェックできたらいいでしょうか。その他にはアプリが使いやすいと好評な一方、本体電源が入っていないと操作できなくて残念という声がありました。アプリでは外出先からの洗濯予約や終了時間のお知らせが来ます。悪かった意見は何といっても価格が高すぎる。静音性のところでも触れましたが、ベルト式ということで耐久性が心配という声が上がっていました。次に東芝はパナソニック同様製品バランスが良く、パナソニックは高すぎて手が出ないと感じた方の第2の選択肢として人気なようです。パナソニックと比較されることが多いためか、コスパも好評です。それから UV 除菌も嬉しいという声がありました。ただ除菌に用いるような UV は透過率が低く、効果があるのは物体表面のみとなるでしょう。悪かった意見としては、乾燥音が少しうるさい、それから初期不良が他社より多く感じました。またアプリが使いづらい、細部の作りが甘く、看護部がいまいち、電源ボタンが潰れたという声が上がっていました。続いてシャープは全体的に安めということでコスパが好評でした。またサポートヒーターによりタオルの仕上がりがいいという声がありました。それから静音性がおおむね好評でした。ただ音に敏感な方も購入されているせいか、製品ばらつきが大きいのか期待したほどではないという意見も多くありました。悪かった意見としては、温水洗浄が他社と比較して少し見劣りする、ドアが大きく洗濯かごを前に置けないといった意見がありました。それから自動洗濯槽洗浄がデフォルトオフとなっており、気づかなかったという声がありました。これはパナソニックも同様です。次にアクアも同じく価格が安めで、加えて他社よりもコンパクトなのが好評でした。間取りの都合でドラムを諦めていた方から人気なようです。一方悪かった意見としては、ドラムが本当に水平となっていることで洗濯物が取り出しづらいという声がありました。これはコンパクトさにも一役買っている特徴かと思いますので、慣れるしかないのかなと思います。それから操作メニューが直感的に分かりづらい、小型化の弊害かクリーニング業者による分解洗浄が難しい、脱水時の音が少しうるさいという声が上がっていました。最後に満足度です。これは現モデルから1つ前のモデルを対象とした5点満点の満足度平均点数です。過去集計した結果からもどう推移したか見てみましょう。横軸が4年分の時間軸、縦軸が満足度点数。今年は各社の差は縮まりつつも動きがありました。まず長年トップの座に君臨していた業界帝王パナソニックがやや点数を落とし、東芝が僅差でトップとなりました。正直評判はパナソニックの方が良かったのですが、価格が高いということで4点をつける人が多く、平均点を落としてしまった印象でした。東芝、シャープはほぼ横ばい、アクアは使い勝手で少し点数を下げ、日立は昨年の楽メンテ不具合によるどん底から少し回復したものの、予断を許さない状況になっているでしょうか。参考にしてみてください。静音性と光熱費を重視したい方はシャープ、コンパクトのドラム式をお探しの方はアクア、
フィルターレスに魅力を感じた方は日立、性能バランスが良く人気の洗濯機をお探しであればパナソニック。パナソニックよりは価格が安く、同じくバランスのいいモデルをお探しであれば東芝が候補でしょうか。今回ご紹介した内容を踏まえつつ、量販店などで最終確認をしてみてください。それから本機をお持ちの方でご意見や使用感などもしございましたら、ぜひコメント欄にいただければなと思います。それでは今回はこの辺で、次回の動画でまたお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。